今日はですね、ちょっとキャンプにやってきました。人生初のキャンプ、ソロキャンプになりますが、ちょっと頑張ってやってみようかなと思ってます。キャンプはですね、全く興味がなかったんですけど、一応車泊用の、シェルフとかマットとか、ツエルトと思って準備してた、ブラックダイヤモンドのディスタンスシェルターですね。トレッキングポール2本を使って、立てられる簡易的なテント。今日はね、これを使ってちょっと初めてのキャンプを楽しんでみたいと思います。入り口が向こう側を向いてしまってたので、ちょっとなんとなく絵面を気にして張り替えてみました。一人でもできました。ちょっと中を仕上げていこうと思います。じゃあ中に入ってみましょうよっ。おお、思ったより広いですね。よいしょ。いや、広くはない。寝袋はシェルフは二重にしました。よいしょ。ちょっと寝っ転がってみます。これが天井にはですね、なんかポケットがあって、こういうのを引っ掛けられるのかな。いい感じ。いい感じですね。はい。どうですか。居心地はどうですか。はい。電気つけました。よいしょ。さあ。よいしょ。さあ。よいしょ。よいしょ。さて。さあ。よし。今日はうちのボスも一緒です。よいしょ。途中で。よいしょ。どう
寒い？寒くない？寒くないか。居心地は悪くないです。居心地悪くないね。夜はどうなるんだろう。はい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 。今日はボスと2人でここで過ごしてみます。すっかり暗くなってしまいました。そろそろですね、ちょっと焚き火なんかをしてみたいと思います。キャンパーの方たちが言うには、キャンプの夜は焚き火をして過ごすっていう、ことでしたので、ちょっと僕もそれを満喫してみたいと思います。もう辺りは真っ暗です。やっぱり若干怖いですね。ボスがいてくれるので、なんとか頑張ってみたいと思います。このファイヤーピット、ミニファイヤーピット、これを使って焚き火をします。こんな感じですごくちっちゃくて可愛い焚き火台です。で、ちょっと焚き火も初めてなので、ちょっとわかんないですけど、火剤入れてみます。わかんないですけどね。わからないですね。これね、ちょっとこんな感じでいいんですかね。とりあえず火はつきました。鍋を用意してきました。鍋を用意してきました。これを超直火でできた。こんな感じです。いただきます。うまい。うまい。
ボスはここへいるぞ。よいしょ。はい。よいしょ。はい。どうですか。どうですか、ボス。居心地はどうですか。ちょっと入ってみよう。よし。初めてのテント泊。なんとか上手にテントも張れましたし、焚き火もできて、美味しいご飯も食べられました。ボスも喜んでいるようです。寒さの方は、なんとかなりそうですね。あとは夜が越せるかどうか。心配ですが、頑張ってみたいと思います。今11時前ですね。ちょっと寝てみたいと思います。よし、ボス、おやすみ。よし、おやすみボス。ダメだ。寝れる気がしません。ダメかもしれません。ダメだ。ダメです。眠いわけないです。もう狭くてもうダメだ。ボスは寝てた。大丈夫か。寒くないか。ダメだ。ダメだこれ。